どうしたの？どうしたんだマリブ、珍しい。どうしたの？ほとんど寝てないよまだ。マリモさんどこ行く？そっち？どうした？マリモどうしたの？ご飯あげたよ。何？何がしたいんだゴロン。お前さては構ってほしいだけだな。お前こんな朝っぱらから起こしに来て構ってほしいだけだな。餌もあげたし水もあげたし、なんてやつだ。俺まだ2時間しか寝てないんだけど、マリモさん、ふみふみじゃなくてさ、ねえ、俺寝てないんだけど来るんじゃなくてよ。お前絶対構ってほしいだけだったな。起こしに来て、それで終わりか今ので。ちょっと触ってもらったら、珍しく起こしに来たと思ったら、昨日台風で寝てないんですけど、終わりですか？あれも終わりですか？ニャーニャー言って起こしに来たくせに。マリモさん、おい、終わりではないね。終わりではなくて、どうするの？もっと寝るよ。一回寝て。寝るよ俺は。マリモさん、どうしたのマリモ？どうしたの？どうしてほしいの？もう寝たいんですけど。寝るよ。じゃあ俺は寝るからマリモ。おやすみ。どうしたの？どうしたマリモ？なんだよ今日なんでそんなに起こしに来んだよ。
どうしたマリモ、何がしてほしいのかい。どうしたの？ん？どうした？どうしたんだい？もうお水もあげたよ。どうしたんだよ。俺もう俺寝てないんだけど。どうしたの？そこ行くの？なんか音したね。こっち行ってこっち来て、でこうしてもう寝たいんだけど俺。でここに来て、何がしたいの？教えてくれマリモ、何がしたいか。どうしたの？マリモどうしたの？マリモどうしたの？ゴシゴシしてこっち来て、後ろ行って、こっちから出てくるやろ。出てきてスリスリして足の匂い嗅いで、座ってマリモ寝ていいかい？マリモね、寝ていいかい？何？どうしたのマリモ。6時だよ。マリモ6時なんだ。コロン。そして触ってくれとね、触ってくれってことなんだろう、どうせね。寝ていいかい？マリモさ、別にこんな朝っぱらじゃなくていいよね。マリモ触ってほしいは分かったけどねえマリモ、寝るよ俺。触ってほしいだけだな、さっぱらから。昨日俺4時に寝たんだ。あんた6時よ。9時に起きるつもり。よしよしよし。どうしたの？ね、置いた。どうしたんだいマリモ。もう寝ていいですか先生。マリモ先生、もう僕寝ていいですか？もう寝ていいですかマリモ。よし寝よう。マリモ寝るけど、もう起こしに込んでね。マリモもう起こしに込んでね。込んでね。
どうしたマリモ、どうした、寝ていいかい、もう寝るよ。